皆様こんにちは、翔太郎です。今回はこちら、東京ヤクルトスワローズのカードより、こちら、矢崎拓也選手のカードを紹介したいと思います。はい、表面、レギュラーカードは表面こんな感じ、裏側こんな感じになっております。今年からですね、去年までですね、広島東洋カープにいまして、今年から、ヤクルトスワローズということでですね、昨年12月に行われた現役ドラフトで広島から加入した救援右腕は、2023年に54試合登板して24セーブを記録するなど実績は申し分ない。慶応大時代に酸いも甘いも味わった神宮の門でもう一花咲かせるということでですね。はい。神宮球場での活躍がかなり期待されます。矢崎拓也選手の紹介でした。